こんにちは、カプレショーです。今回はこちらの裏にですね、モザイクが入った花を作っていきたいと思います。少し難しい作品です。それでは早速作っていきます。まずはですね、六角形を作っていきます。使うのは25センチ角の折り紙です。こちらをですね、半分にして少し印を入れて、もう一度線を入れて、線と線を合わせて線を入れます。そうしたら三角に折っていきます。開いて反対側からも三角に折っていきます。そうしたらですね、この印に合わせてここから半分にして、少しずれてしまうことがあるので、しっかり折らないで合っているかどうか調整しながら折ってみてください。そうしたらですね、ここからここに合わせて このラインで通したら中心の線に合わせて円を折っていきます。
繰り返してこの線に合わせて折っていきます。そうしたらこの辺を持ち上げて中心に合わせて折っていきます。残りも全部同じように折っていきます。そうしたらですね、この線に合わせて端を折って中心の寸下の線に合わせて折って、中心の寸上の線に合わせて折ったら、このラインに合わせて折っていきます。残りもすべて同じように折っていきます。ここまでできたら、今度はですね、この角のところから1,2,3,4番目のところまで
そしたら真ん中で合わせて、この部分を内側の方に倒していきます。この時ですが、ひっくり返して線を合わせるようにしながら倒すとやりやすいかと思います。この部分は両方に倒してください。そしたらですね、ここはこうしたらこちらを開いて、こちらはこうしたらこちらは大きく開く、こういう風な形にしていきます。そしてこのところを開いて、三角の部分をこうして潰していきます。感じで外側に引っ張りながら三角部分を潰していきます。
そしたらですね、この三角を玉のようにして、そうしたらですね、同じ方向になるようにこう倒して、内側に六角形があります。このところ一つ折るのを忘れていました。内側に六角形があります。このところを指でつまんで、しっかり線を入れていきます。そしたらですね、ここからここまで、ここからここまでを線を入れていきます。ここからここまでです。こうです。そうしたらですね、この部分をこういった感じで、合わせていきます。ふっと持ってきて、六角形に合わせていきます。裏はこんな感じになっているかと思います。そしたらですね、この角の部分を内側に合わせて、この線に合わせて折っていきます。
そうしたらこの部分を開いて、つけた線で内側に折っていきます。そうしたらですね、ここが一番難しいところだと思います。こう開いて、この三角に合わせて、ここをこういう風に線に合わせて、新しい線はつけません。この三角のところをふっと回すようにして、そして折っていきます。くしゃくしゃに見えますが、新しい線はつけないで、線の通りにこのところを繰り返していってみてください。全部ひっくり返したら、今度はですね、中心に六角形があるので、六角形を開くような感じで、こうして形を整えていきます。今度はこの辺を内側からまっすぐ上に上げて、これも全体を内側から
折ったら中心で開いて、この部分はこちら側に倒します。残りも同じように折っていきます。もう一度やります。開いて中心から線をつけて、全体を反対に倒して、そうしたら中心で開いて、これはこちら側に倒して、残りも同じように折っていきます。今度は六角形の角を中心に合わせて折っていきます。
線をつけたら、今度は線の通りに畳んでいきます。これで出来上がりです。最後までご視聴いただきありがとうございました。よかったらいいね、チャンネル登録よろしくお願いします。